せーの、こんちゃす、どうも、こうくんです。超変態男子のマッサージの館、主に下半身へようこそ。今日の企画は、私の彼女なごみに行っているマッサージを皆さんにもどうぞお披露しようじゃないかと思いまして、このような場をお近づかせていただきました。そして記念となる今日のゲストはこの方です。どうぞ。あ、お願いします。はい、あ、本格的で。お名前を。あ、なごみです。さっき紹介してらっしゃいましたけど。違いますね。違います。ここは僕のお店なので彼女は来ないです。お名前を。なごみです。ちょっともう最初からちょっとうまくいかないなっていう感じなんですけど、今日ははい、もうこの服から見てマッサージですよね。いや、思った。もうリラクルを解説してる人、はい、もうリラクルなんですよね。もうリラクルの社長です。違います。さっき違う名前言うてたやん。なんとかなんとかで、あの、主に下半身だけ覚えてんねんけど。はい、ということで、はい、今日はちょっとまあ普段なごみにしてるマッサージを皆さんにもちょっと紹介したいなと思います。神企画やん。なごみのカロリーが低い企画です。せこい。せこいって言うてる。ということでですね、早速ちょっとマッサージの方進めていきたいと思います。お願いします。よし、下半身。早速ここにちょっと寝てください。あ、もう本格的。タオルとかも引いてる。よいしょ。あ、見なさい。すんごい。すんごいってちょっと気持ちになってるよ。これ SM 系のやつなの。おお、本格的。 SM じゃありませんよ。早速施術の方開始させていただきます。乗ってるやん。もうちょっと待って。ちょっと待って。ちょっと待って。重い。何？重くないから。重いね。重くないから。結構重いね。首からいきましょう。はい、まあ、首はですね、体の中でもやはりちょっと痛みやすい場所なんですね。あの、なごみさんはちょっとお顔がちょっと大きいので、やっぱり首にかかる負担も大きいということで。あ、やからよく肩凝ったりするんです。そうなんですね。あ、なるほど。顔の大きい方は肩が凝るの で、 です、ね、あ、なるほど。じゃあ、はい、大丈夫ですか。いや、僕一回も凝ったことがないんですね。あ、本当に。はい、ということでですね、まあ、早速ちょっと首の方やっていきたいんですけど、はい、お願いします。首はですね、この首と頭蓋骨のつながっているところをですね、押すととても気持ちいいですね。聞こえないけど大丈夫かな。聞こえない、聞こえない。肩とても凝ってますね。めっちゃ気持ちいい、それ。あー、いいですね。めっちゃいい。僧帽筋がありますよね、このつながっているところ、そこを押します。おー、あ、めっちゃ気持ちいい。うまい。親指のこの指で揉みます。逆にどの指で揉むね。親指の指だよ。あっ。次は背中。あ、基本こう指圧をしていきます。おお、っぽいこと言ってるやん、指圧で、はい、あっ。お商売ということですね。まだまだお子ちゃまということで。お商売はな、な、本当に動かないでください。マジでやめて。本当に動かないでください。やめて。もう帰る。お客様、ほんまにやめて。腕のマッサージちょっと移行します。怖いわ、広げたくない。はい、はい、腕はですね、ここにツボがあるんですよね、この肘のあたりに。肘の表側。はい、ここグランドラインと言います。ここグランドライン、ワンピースではないですよ。ここをですね、ちょっと押してあげると、すごい疲れが取れやすいんですよね。へえ、あ、気持ちいい。痛い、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 痛い。そしてこっちも肘あたりをしっかりと押して揉んであげる。あくまで個人的な意見です。そういうこと。僕独学でやってるので。独学なんか。はい、でもこうくんはよく実際マッサージ行ってるから、多分実態度がちょっとよくわからんけど。なごみさんは二十歳ということで、どこに行きたいとかありますか？そうですね、うん、まあ、やっぱり二十歳大人になったら、うん、日本を出たいなと。壮大ですね。なのでハワイに連れてっていただきたいです。岡山に行きたい。まあ、やっぱりこう街並みがすごい綺麗なのと、やっぱ海入りたいかな。瀬戸内海ですよね。そうやな、やっぱ綺麗やから。うん、あとやっぱイルカと一緒に泳ぎたいからね。岡山でね。岡山で泳げるのかな、うん、イルカと、まあ、ハワイ行きたい、ね。急に理解してくれた。急に何があったん。確かハワイ大事ですね。あ、それいい。これで肩甲骨ですね。急にな。ここ肩甲骨、ここ入ります。お前指が入ってきてる。あっ、合ってる。痛いねんけど。痛いぐらいがちょうどいい。硬いですね。で、ハワイね、行ったことありますか、お兄さんは。兄さんないっすね。ハワイといえばやっぱあれですよね。はい、どれですか。
形した栓抜き。何それ。あるんですよ。それがやっぱおすすめなんですか。そうですね、やっぱり多いですね。みんな買っていくんですか。空港はもうそれしか売ってないです、ね、それしか売ってない、はい、飛行機の中でも結構みんなに配られてますね。あ、でもやっぱ二十歳になってな、そうやってお酒も飲むかもしれんから、はい、そうなんですよ。彼氏さんができたらその、はい、栓抜きでちょっとお酒一緒に、ね、飲んだらいいんじゃないですか。まあここ下半身整骨院ですから。今から本番ですか。本番ですかってちょっとやめてほしいですね。言い方がけしからんですね。このやっぱ僕、はい、膝使ってやるんですよ、ね、はい、あ、でも気持ちいい。次手で三刀流できちゃうんですね。お兄さん体の上でパレードしてた今。デンテレレンデンテレレデンテレレンデンテレレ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 デン。あー、これいい。これでちょっと筋を伸ばす。確かに太ももの表の筋が、はい、急にシャチホコみたいな急に名古屋来ました。プロレスは興味ありますか。ありません。あ、決まりましたね。マジでさ、わかりました。すいません。最後にヘッドスパ、これを待ってた。ヘッドスパ1分コースです。60分お願いします。皆さん、バイトのものがちょっと1分と受けたまっていまして、もう変更やめさせろ。それ変更不可避。不可避やめろ。普段やっぱり仰向けのヘッドスパが多いと思うんですよ。はい。当店はうつ伏せになることによって息をしづらくするという。それはどういった効果が。お客さんが苦しくなる、そういう効果をちょっと望んでいて。おっと、ちょっと目だな。目だな。つむじここら辺ですかね。あそこつむじです。はい、つむじを押しましょう。下になる。下になる。つむじを押しましょう。下になるから。それガチなんかな。知らん。コウ君が教えてくれてんな。そう、つむじをしたらって。いや、わからない。誰かに聞いたような気がすんで。はい。え、終わり。終了しました。え、終わり。終わります。60分コースやねんけど。兄さん、うるせえ客が来た。今のおさらいをちょっと私にしてみてください。最後。え、ちょっと待って、サラダだけやん。あ、でも体楽なってる。やろ。ほんまに。え、ほんまに体楽なってる。やろ。だからちょっと最後、僕にも今やったやつやってみてください。あなたのためを思って。あ、ちゃんとできてるかっていうの。はい、かしこまりました。お願いします。あなたが今日寝て起きたら、ドアの前に私がいて準備をしていますよ。それではまた明日。